どうしようかな。全然変えちゃうか。反対か、こっちか。まあ今日は事故られることないだろう。今日やりたいのが、やりたかったことが、この動画のね、録音レベルをね、なんとかならないかなと。こうちょっとね、声が小さいので、私は元々の声がね。で、録音レベルもね、マイクじゃない、バイクの、このね、爆音、バフ入れて小さくなったとはいえ、この爆音もね、拾いすぎちゃうとね、うるさいだけの映像になっちゃうんで、ちょっと好みじゃないんですよ。で、これをですね、エピソードの音を小さい音にしようとすると、まあ、同じレコーダーでね、バイクの音と、まあ、自分の喋りをね、同じレコーダー一つでね、まあ、あとで、このカメラとね、インスタサブ6万 X のカメラと、同期させるのにね、まあ、いくつも同期させるのね、データをね、映像と音声と、バイクの音とね、3つもね、シンクロさせるのがね、まあ、めんどくさいと思うんで、もう2つだけでも勘弁してくれということで、レコーダー1つで、自分のこの喋りと、で、まあ、バイクのエキゾート、撮ってる都合上ね、どうしてもね、その、音のね、入力レベルをね、絞りがちになっちゃうんですよ。で、それに加えて私、普段こう、大声で喋るの苦手で、っていうか嫌いなんで、もともとね、大声だとすぐ喉枯れちゃう体質もあって、で、なので、どうしてもね、喋る声が小さくなっちゃうんですよね。で、普段私、動画編集してるときは、ヘッドホンをつけて、やってるので、あまりね、その、声が小さいというところにまで意識がいかないというか、気がつかないんですけれども、だったんですけれども、実際ね、YouTube にアップするとね、本当に、声が小さいんですよ。なんとかしたいってずっと思ってたんですけど、でもやりたいことやるには、なんか同じところを往復しながら、録音の原因を変えて比較する動画を撮らざるを得ないと思うので、なるべく、同じ条件で、車の少ないところで、ちょっと録音の撮り方をいろいろ変えて、撮影しようかな。あ、そうか、今思いついた。別にあれだ、ちょっと風が強いかもしれないけど、ここでやればいいわね。そうね、そうしよう。強いんですけど、まあ釣りやってるぐらいかな。そういう、まあランニングやってる人も少ないし、自転車で私結構こうよくね、頻繁に通ってたんですけど、ストレートで長くて、もう本当は同じ条件でずっとできるので、ここでやってみようかな。同じスピードも維持できるし、これからちょっとここで、録音をどれぐらいこう違うのか、繰り返しの試しの動画を、動画というかね、録音をしてみたいと思います。あ、なんか、では、今
イクゲインは2、XY でマイクゲインは2で、ここの部分で外部のマフラーの音を取って、私の喋りは骨伝マイクをこのラインインから入れて取ってます。ではまず普段通り、だいたいゲインはね2以下で取ってるんですけど、複数のバイク持ってるとね、微妙に変えてたりはするんですけど、最近は1以下で撮るときも多いかな。ではですね、ここ往復して、この直線往復して、どうだろう、時速50キロでやってみようかな。本当はね、それ以上出した方が、60キロまで出そうか。ここはね、速度規制の標識ないので、法定速度の上限ね、60キロで、低速から60キロまでね、多分低速の時は問題ないので、まあ60キロぐらいのところ、プラスアルファぐらいの速度域で、喋りと、この外部のね、主にこのエンジンとマフラーの音とのバランスね、今日風向きが、西風ですね、このところ西風ですね。で、西風だから今、こっちからだと追い風になるのかな。多分反対側は向かい風になるので、またね、マイクの、多分風切り音がね、入る、入らないの違いが出てくると思いますけど、まあ、その辺ももう含めて、やってみたいと思います。今、車が行ったんで、ちょっと間を置いて。では、一発目。まずは、もうちょっと離れた方がいいかな。まずはいつもの状態で XY のモードで、ゲインは2でいっています。あ、これ自分が喋らないからね黙ってると分かんねえな。今50キロ、今4速55キロぐらいで、トップ5速に入れて、55キロかな、もうちょっと高いな、もうすぐ60キロ、今60キロですね。でちょっとこれ維持して向こうまで行きたいと思いますけど、喋る話がねえな、ネタがないな、何か喋り続けないといけないので、声の大きさもなるべく保たない感じ、意外と難しいんだこれ。じゃあこの辺りで U ターンしましょうか。突き当たりまで行くとね、釣り客がいるので、ちょっとウインカー出しません、すいません、その辺目つけてください。で、ここで U ターンしていいかな、行っちゃおうか。で、今これで、向かい風の状態で同じことをやってみます。50キロ、やっぱり風の影響出るね。はい、トップに入れて、どうでしょう、60キロになりました。あ、前の車に追いついてますけど、やっぱりね、風切り音はね、明らかに違いますね。こうやってみると面白いですね、改めて見ると。前の車に追いついてしまったんで、まあでも取れてるでしょう。よたってるよ、見えてるの、見えてないの今時速ね40キロ、5速で40、危ねえ、おめえはな、お前心配だわ。
レベル4、レベル 4ぐらい、ちょっと。レベル4ね、レベル4にして、XY モードで。この動画はボツになるようなボツになるような気がするけど、まあいいでしょう。今じゃあ終了。どうしようかな。ちょっと待とうか。